はい、ご視聴ありがとうございます。毎週水曜日恒例のコメント紹介です。1週間のご無沙汰でした。いかがお過ごしでしょうか。こちら東京地方は現在11度、まあ、やや寒いといったぐらいですね。先ほどまで降っていた雨も今は上がって曇り空になっているようですが、この後もまた降るかもという予想が出ているようです。まあ、このところ雨が多く、そしてまたこのなぜかこのコメント紹介を録音している時になんか雨を感じることが多いようなんですけれども、今回もまたその冬の雨という、まあ、いわゆるしぐれというのを読み込んだ俳句をピックアップしてみました。松尾芭蕉の俳句で、ちょっと難しいですね、これは。分かりにくいところもある俳句なんですけれども、人々をしぐれよ、宿は寒くとも。人々をしぐれよ、宿は寒くとも。このしぐれよというのもちょっと分かりにくいんですけれども、これは物の本によると意味としては、ここに集まった人々にしぐれして、この集いにふさわしい、わびしい趣を添えよという意味らしいんですけれども、なんかこの寒宿が寒いということと、しぐれという、今の感覚だと、今の一般的な感覚だと、マイナスが2つ重なっているように感じてしまうんですが、この句の意味としては、なんかしぐれの方がプラス、宿は寒くともというので、寒くはマイナスだと思うんですけれども、宿は寒いけれども、その雨の風流を、まあ、感じましょうというようなことなんでしょうか。寒い雨をマイナスと感じない、むしろ風情のあるプラスと感じるという、まあ、そこまで達観し修行した芭蕉の境地を読んでいるというふうに捉えればいいのでしょうか。非常に短い、まあ、あの17文字ですので、いろんな解釈ができてしまって、そのことは良くもあり悪くもあるんですけれども、ちょっと分かりにくいながら、そういうふうに思いながら読むと、またひとしお味わいがあるかなと思ったりもしています。人々をしぐれよ、宿は寒くとも。まあ、かえってしぐれが寒さを緩和しているという考え方もあるかもしれないかなと思ったりもしています。ということで、今回は松尾芭蕉の俳句をピックアップしてみました。そして世間の方は、だんだんにせわしない、まあ、いわゆる師走という月に入りまして、まあ、今年もあとわずかというような気分にもなったりしていますけれども、そしてまた大河ドラマの一つが終わり、また新しいドラマが始まるというような時期でもあるんですけれども、まあ、賛否両論多かった今年のドラマが終わり、来年はどうなるのかなという、まあ、期待あり不安ありといったところでしょうか。そして、まあ、世の中の方はですね、相変わらず、まあ、いろんな問題が片付かずごたごたする中で、私が特に今気になっているというかですね、これはその問題そのものというよりは、誰がどうとかではなくて、そのことの中に、まあ、時代を見るというか、世相を見るというか、世界を見るという意味で、まあ、言うわけなんで、個人攻撃では決してないんですけれども、まあ、いろいろ考えるとですね、ちょっと最近このいくつかの事件が、まあ、共通した要素があるように感じているのは、まあ、私だけかな、あんまりこういうこと指摘した人がなかったように気がするんですけれども、例えば3ヶ月ぐらいの短い期間で離婚してしまった、まあ、スポーツマンアスリートの人の話なんかだと、私が特に不思議に思ったのが、その祖母ですかね、おばあさんっていう、お母さんのお母さんなんでしょうか、その人が孫に対して、本当に孫は子供でしょうがない、自分にもその、まあ、嫁というかお相手だった方を紹介もしないで勝手に結婚してしまって、で勝手に離婚してしまって、もう世の中がちっとも分かってない、いつまでたっても子供なので、皆さん叩き直してくださいというようなことを、まあ、言って、これはちょっとへえという感じで、非常に今興味のある発言だったんですけれども、まあ、というかですね、
おばあちゃんちょっとあなた言ってあげなさいよっていう気もするんですよね。その反面、あ、おばあちゃんも阻害されてたんだ、孫とのコミュニケーションうまく取れなくて孫が勝手に結婚しちゃって、そのことを報告もしないし話もしなくて、おばあちゃん寂しかったでしょうねっていう気持ちもするんですけれども、まあ、それよりはむしろ、おばあちゃん人生を教えてあげなさいよ、孫にアドバイスしてあげればいいじゃないというようなことでですね、まあ家族がうまくいっていると見えても実際はこんなもんかなというような不思議な気がしますね。お姉さんとかお母さんは一生懸命その栄養のことを考えたりしていろんなマネージメントをしてたらしいんですけれども、残念ながらこのこと結婚問題に関してはいいアドバイスをあげられなかったようなんですけれども、まあ、逆に言うとですね、いろんなところをその家族にサポートされるあまり、じゃあ自分はお人形か、お人形じゃない、自分だって男だ、相手ぐらいは自分で探せるし、もうちゃんと結婚だってできるんだよっていうような、まあ、反抗心、ささやかな自立心として結婚して、まあ、それが結果的には敗れたということなのかなとか、いろいろまあ推測するんですけれども、実際は分かりませんが、まあ、彼女もですね、いろいろまあやってたけども結局うまくいかなくて、あんたが輝いてるのは氷の上だけなのねっていうような、ほんの嘆きに過ぎなかった一言が彼にとってはもう全ての失望につながってしまって、思わず破局っていうようなこともあったかなと。これもまた推測ですけれども、推測というのは案外当たっていたり当たっていなかったりということなので考えてみたいと思います。そしてまあこれの話をずっとさらに広げていくとですね、まあ例えば週刊誌にスキャンダルというかパワハラのことが乗ってしまった時に、じゃあ死にましょうっていう母親がどこにいますか。そしてそれに同意して一家心中する父親、母親、息子、そんな家族がありますか。あったとしたらこんな悲しいことはないですよね。立派な豪邸に住んで立派な職業で、多分収入も豊かだったし、まあ、周りからも高い評価を得ているのに、こんなにグズグズな家族ってありますか。というか、まあ、私たちというか私がですね、まあ、昔からのドラマや小説の見過ぎ読み過ぎで、家族はいつか自分をピンチの時に助けてくれるとか、誰か、まあ、友達とか先生とかがギリギリの時になるとと価値観を変えて自分を救い出してくれるような名言を吐いて助けてくれるっていうのは幻想なんでしょうかね。本当になんかもう恵まれているような、一見恵まれているような人がなんか全然力になってくれない。まあ、あるところでは北海道の方では父親が一緒に首切りを、まあ、計画したり実行したりしたっていうようなこともあるんですけれども、本当になんかこう親身になって人生を一緒に考えてくれる家族がいると思うのは幻想なんでしょうかね。まあ、私は今現在家族おりませんので、まあ憶測するしかできなくて、かえって理想化してしすぎているのかもしれませんけれども、だとしたらもう世の中は本当に地獄ですよね、これは。まあ、自分の作品が盗まれたと思って大勢の人を火事で焼き殺してしまったり、自分で銃を作って政治家を撃ち殺してしまったり、誰かそれ止める人いなかったんですかね。というかそのぐらい追い詰められていて、その人たち本当に、まあ、ある意味かわいそうな哀れな人たちですね。そういう人生をなんとか救う方法はないんでしょうか。本当に不思議です。そういう意味ではまあ、自分はそういう観点から言うと、まあ、恵まれているというか幸せなのかなと思ったりもする昨今でございます。本当にこの親とか友達とか誰か助けてあげられないのかなと本当に不思議に思います。
まあ、世の中もかなり冷たくそれを見ているような気もするんですけれども、どうでしょうか。そういったところで時事問題に関しては、枕としてこの辺で終わらせて、いつも通りのところから入っていきましょうか。ベスト10からです。7つのチャンネルがありますけれども、その中で今メインである DD 朗読園のベスト10から。第10位、野村鼓童作銭形平次見逃し配信48、破行仏像の膝仏敵懐鏡。9位、同じく銭形平次見逃しの33、読書閉ざされた庭塗装の杯他行ですね。それから8位も同じく銭形平次見逃しの、これは52、野草の詩雇り娘槍と炎野行ですね。7位も銭形平次見逃しの56で、欄干の死骸若様の死若党の恋。6位も銭形平次見逃し55、雪の夜用心棒弱い浪人。5位も銭形平次見逃しの57、遺書書き置きの罪籠の行方公人横丁。4位は池田大輔の見逃し配信に第1巻の2、嫁の罪娘とエズメンお通の恋人の会。3位は銭形平次の見逃し51で、水ごり娘の役目もぐさ園の娘の会。2位が銭形平次見逃し53、槍の俺結納の行方夕立ちの女。そして DD 朗読園の1位は銭形平次捕物控えより美少年国全文一挙ということで、唯一見逃しでなく単発もの、ただし長編大長編ですけれども美少年国が1位になりました。美少年国といっても先日話題になっていた芸能事務所の話ではないんですけれども、まあある意味、芸能おのおの話ですけれども、江戸時代にもこんな美少年たちが巻き込まれる犯罪事件があったということで、ある種共通性はあるかもしれません。といったところで DD 朗読園のベスト10、ほぼ銭形平次見逃し、そして単発長編と池田大輔のシリーズが一つだけ入っているというベスト10になっております。11位から先も、まあ、かなり同様ではありますけれども、急ぎ足で行ってみましょうか。11位からも銭形平次見逃しの44、45、49、47、38、41、54、37、50、43ときて、ここで池田大輔の見逃しの8、第3巻の2が入り、再び銭形平次の見逃しの46、23、続いては銭形平次の単発もの長編恋に勝つものの全文一括がここで入り、そして池田大輔の見逃しの26、再び銭形平次の見逃し39、22、40、そしてここに山本周五郎の徳盛16、狐宵討ち秘伝という家業タイトルが入っております。そして再び銭形平次見逃しの35、42、18、そしてこれは今進行中の新しいシリーズで銭形平次の水車の音の1回目がここに入っております。そして再び見逃し銭形平次の20、16、24、そしてこれは美少年国の1、それから再び銭形平次見逃しの32、34ときて、ここに山本周五郎の徳盛15、寛永競合伝、輝く武士道が入ってきております。そして再び銭形平次見逃しの36、そして銭形平次の長編単発もので、
菊虫の縁、蝶虫の縁が入っております。そして再び銭形平次見逃しの29、池田大輔の見逃しの31最終回、そして銭形平次の水車の音の25が入り、美少年国の4が入り、再び銭形平次見逃し25、美少年国の5、そして銭形平次見逃しの26ということで、ここまでが50位ですね。ということで50位まで見ましても、見逃し銭形平次、それから見逃し池田大輔、そんな中に山本周五郎の、これは50音順タイトルの作品選がいくつか入っているといったところが、現在の DD 朗読園の50位までになります。そして DD 朗読園のチャンネルの方としてはですね、銭形平次のシリーズは、これ長編で、長編というか中編ぐらいですけれども、水車の音、これが現在10回を超えていまして、あと5、6回で終わるといった、まあ、今年中に終わると思うんですけれども、水車の音中編もの現在進行中、もう少し残しております。それと重なりまして、山本周五郎の50音順作品選特盛シリーズですね、これはまだまだ始まったばかりで、現在寛容のあたりですので、これからまだまだたくさん続いていくシリーズになっております。それから吉川英治の新書対抗期のシリーズ、これも現在5分冊の半ばまで来ております。これもまだまだ先の長いシリーズです。もう一つの長編講談木下藤吉郎の方は、すでに30回を過ぎて、間もなく40何回で終わりますので、これも今年中ぐらいに終わるかどうかぐらいの続き方になると思います。まあ、吉川英治のそれとはまただいぶ違った趣ですが、講談としては非常に面白い作品になっていると思っています。原作の方がですね、非常にいい原作ですね。それから、最近始めましたシリーズで森鴎外のガンという作品、これは映画にもなりましたし、私の大好きなヒロインが出ておりますけれども、その原作小説ということで、映画とは若干違った面もありますけれども、それとしての面白みもあります。まあまあ短い小説で、もう数回で終わるんですけれども、ガン、ちょっと録音が非常に古い録音で、かなりノイズを取るのに苦労しているんですが、取り切れずに残っているところもあり、まあ、音響的には若干マイナスが多いところなんですが、まあ、当時の読み方の面白さもあるかなと思ってあえて出しております。それから山本周五郎の長編のまとめというのをこのところずっとやっておりまして、DD 朗読園では名話英語読みを8時間超えの一括をやっております。それから水滸伝物語ですね、 DD 朗読園では大正時代にこのストーリーを分かりやすくまとめた水滸伝物語のシリーズをやっております。それから長谷川慎のまぶたの母、全文一挙で出しましたといったところが、まあ、DD 朗読園の現況ですが、ここでコメントのご紹介。作品は銭形平次の美少年国、先ほど第1位でご紹介しましたが、コメントです。一挙公開を待っておりました、いつもありがとうございますというコメントいただきました、どうもありがとうございます。本当にこの野村鼓動の作品は短編のキリリとしたまとまり感もいいし、長編でもだれない、非常に波乱万丈なストーリーの展開が面白い長編になっていると思います。美少年国へのコメントありがとうございます。それからこれも銭形平次の長編ですが、恋に勝つものいただいたコメント、最後までハラハラドキドキ、そして完璧な結末、聞き応え100点ありがとうございましたというコメントいただきました、どうもありがとうございます。この恋に勝つもの、ちょっと変わったタイトルですが、中身はなるほどなというようなタイトル、そして、まあ、これもまた波乱万丈な展開ということで、
楽しめる作品だと思います。恋に勝つものへのコメントありがとうございました。それからコメントチャンネル変わりまして、これは西荻新生のチャンネルにいただいてますね。作品は山本周五郎作山立問答。コメントです。面白い物語でした。小雪の乙女らしい心根とその告白がいじらしく幸せになって嬉しく思います、というコメントをいただきました。どうもありがとうございます。山立問答という作品も非常に面白い展開テーマがある作品ですね。山本周五郎らしい作品の一つだと思います。私も大好きな作品です。コメントありがとうございます。西荻新生の方でもこのところ山本周五郎の徳森シリーズということで、50音順タイトル作品選と、少年少女ジュブナイル短編集というシリーズも展開しております。ショートプログラムでも、小倉百人一首とそれから山本周五郎の作品紹介ということでショートプログラムを編んでおります。西荻新生ですね。それからイグサチャンネルの方では、山本周五郎の、同じくタイトル50音順タイトル作品選、これがすでに野行まで行ってもう残りあといくつかというところまで来ております。それからイグサチャンネルの方では銭形平次のこれまた長編シリーズ幽霊大名という、これこそまさに長編作品ですね。現在16ですが実際には40何回まである予定ですので、年を越してもなお続く長いシリーズになっております。幽霊大名ですね。それから来年の大河ドラマに向けて、源氏物語を、これは紫式部作与謝野晶子役のとですね、谷崎潤一郎役というのを両方まとめた形で進めております。これも改めて読んでも本当に面白い、そして深いテーマのある作品ですね。改めて名作だと思います。それから同じく大河ドラマに向けて、枕草子の清少納言の枕草子の現代語訳、これはなんか古文としていろいろ頭を使うよりも現代語訳でそのまま雰囲気を味わおうということで、古文を意識しない現代語訳を読んでおります。池田機関先生の清少納言枕草子ですね。池田機関先生は清少納言物語というのも、書いてらして、そちらのシリーズも続いております。そしてイグサチャンネルの方では山本周五郎の長編まとめシリーズをやっておりまして、最近では花むしろ、これ5時間超え、それからサブ13時間、彦左衛門外記8時間半、昔も今も4時間半という大長編をまとめるという作業もこのところ続けております。そしてまたその一方で、南宋里見八犬伝より八犬伝物語という、これも昭和の初期ぐらいにまとめられた物語シリーズですね。こちらの方も続けております。そして吉川英治の新水古伝のシリーズもこちらのイグサチャンネルの方で続けております。それからイサナチャンネル、こちらの方ではこれもまた大長編であるゴミの木は残ったの4部作を一挙まとめたもの、それぞれ一部ずつが8時間だったり10時間だったりする非常に長いボリュームのある作品ですが一挙公開しております。それから講談太閤記、こちらも9時間を超える大長編になりますが一挙公開しております。それから天地盛大も少しずつまとめております。それから山本周五郎のこれも長編ですが風雲海南記の方はこれは、徐々に少しずつ進めております。まだまだ第5編で、その入り口のところですね。これからまだまだ長く続くシリーズです。イサナチャンネルはこういったところですね。それから
イグ3朗読者の方でも山本周五郎のシリーズであったり、トルストイのアンナ・カレーニナであったり、いろいろと長いもの、短編もの取りまとめてやっております。イグ3朗読者、そしてイオギチャンネル、朗読新刊とそれぞれのチャンネルでも、多方面に読んでおります。といったところで、今週のご報告はこれまで。またこの続きは来週の水曜日にお届けしたいと思っております。まあ、この後雨だったり寒かったり、いろいろ、まあ、天気の方も不安と、それから年末に向けてせわしない日々が続くと思いますが、お体にお気をつけて、お健やかにお過ごしください。それではまた、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。